スーパーの物流システムに負担をかけない程度に少しずつ少しずつこれから数日の間に、ひょっとしたら1週間ぐらいの間に買っていただけたらというふうに思います。次、はい、ということでですね、まあ本田健さんのこと誰っていう人気になる方がいたらですね、概要欄に動画のリンク貼っておくのでぜひぜひチェックしてみてください。はい、で僕ですね、そのこの動画を見る前に実際にマスクとトイレットペーパーがもう買えないっていう状態がしばらく続いてるんです。でトイレットペーパーに関してはあの一昨日あたりにたまたま6ロールぐらいゲットできたわけなんですけども、その本当に買えない時が続いてるんです。なので何かニュースになってから対応するんだと遅いなっていうのを結構なんか実感、失敗としてあの実感してるんです。なので今の状況を考えるとある程度の、まあ、必要最低限でもいいですけども、ある程度の備蓄は必要だなっていうのはちょっと実感してるんです。煽るつもりは全然ないんですけども、ただ僕もそのマスクだったりトイレットペーパーっていうのが買えなくなっちゃったっていう経験もあるんで、なのであのなんか対応するんじゃなくてもあらかじめあの準備をしとくってことをやろうと思いましたし、あとはそのもし何かあった時に周りの人を救えるなっていうふうに思いましたので、今回はですねちょっと備蓄をちょっと増やしていこうと思いました。なので今回は備蓄をする、でその何を備蓄したのかっていうのをシェアする動画にしたいと思います。なので今回は備蓄ブログですね。はい、なんか備蓄ブログってあのちょっとあれなんですけど、じゃあ備蓄ブログということで今回やっていきますので、もし興味がある方はですねあの最後までちょっと見てくれたらと思います。なんか僕もそのパニックになってからじゃあスーパーに行って、あ本当にないねとか、マスクをあのないよっていうニュースを見てからスーパーに行って、あ本当になくなっちゃったっていう経験があるので、そうなのでまあ前もってあの今は準備しておくっていうのがいいのかなと、まあ、買い占めじゃないですよ、本当に買い占めじゃないですけども、前もってちょっと準備しておくっていうのを、はい、これもやろうと思います。はい、ということで買ってきました。まあちょっとですけど、だいたい2週間分ぐらい持てばいいかなっていう感じですね。まあでも正直この業務スーパー以外にもなんかネットで注文したりとかおすすめのアプリもあったりするので、そう、それもなんか後半で紹介してできたらいいかなというふうに思うんですね。はい、よいしょ、はい、ということで帰ってきました。で今からですね、僕たちが備蓄したものっていうのをあの紹介していきたいと思います。なのでもしこの中でなんかちょっと気になるものがあったらですね、あのぜひ参考にしていただきたいなというふうに思います。はい、じゃあですね、じゃじゃん、こんな感じになってます。じゃあどれからシェアしていきましょうか。じゃあまずこちらですね、まあこれは当然のようにこう飲み物というか、はい、これですね、2リットルのものを購入してきました。で多分真水だと、真水っていうか分かんないですけど、これだと飽きてしまうのでこのお茶も買ってきました。すっきり無糖ラテ、タリーズのやつなんですけども、これまとめで結構安くゲットできるんですよ。後であのあるアプリを使ってあのゲットできたんで、ちょっとそれも紹介したいと思います。であとこちらですね、あの麺類、そう、このカップ麺のやつ、これもまとめてそのアプリでちょっと安くゲットできたのでこれを買いましたと。そう、お湯で茹でて簡単に食べられるっていう保存が効くやつを買ってきました。であとはこういう調味料なんですけども、あの普段買っている醤油のちょっと大きいバージョンっていうのを買ったりだとか、あとは油、ごま油、僕たちすごく使うんですけど、そのごま油の普段よりもでかいサイズっていうのをこう買ってきましたと。であとですね、なんかその動画のいろんな方の動画でそのサランラップが結構なくなっちゃうっていう声がありましたので、そう、まあ、今回2本だけですね、ちょっと備蓄をしようと思ってこう買ってきましたと。はい、で、あとですね、この缶詰ですね、サバ水煮っていう、まあ、この缶詰、別にサバじゃなくてもいいんですけども、やっぱ缶詰って保存がいっぱい効くわけなんで、こういうのも買ってきましたと。であとは、この非常食の代用格、うん、代名詞って言われるこの乾パンもですね買ってきましたと。はい、でこの奥にあるのが、はい、これですね、しじみ70個分の力ってやつなんですけども、これは3袋入りですね。別に70袋入ってるわけじゃないんですけども、3袋入りということでこちらもですね買ってきました。やっぱこう水は出るわけなのでお湯で戻すだけっていうやつ
が、やっぱその備蓄としてはすごくちょうどいいのかなっていうふうに思ってます。で次にこちらですね、まあ、ちょっとお菓子っぽいんですけども、このリッツっていうのも買ってみました。はい。であとですね、こちらはパスタですね。今ここにパスタがあるわけなんですけど、このパスタをちょっと備蓄しまして、でそのパスタにかけるパスタの具っていうのをこうやってちょっといろんな味を買ってみました。まあ、こういうのも保存が効くので、そうこういうのを買ってきました。はい。で次に塩ですね。お塩も備蓄としてはすごくおすすめかなということで言ってましたし、誰かがもし塩が足りない場合は、まあ、これだけあったらあのお裾分けできるわけなので、そうこういうお塩もちょっと備蓄をしてみました。はい。で続いてこちらもですね、先ほどのあのこちらのこの麺類と一緒に、この何でしょう、水で戻す、お湯で戻せるっていうやつですね。はい。あとこちらも海鮮たっぷり味噌汁の具っていう、そうこういうのあれば保存も効きますし、何かあったらもうお湯だけで戻せるやつなんで、はい、こういうのを買ってみました。でですね、こちら片栗粉ですね。片栗粉に関しては、まあ、単純にあの僕たちが今ちょっと片栗粉を切らしているので買ってきたっていう感じなんですけども、それのちょっと大きいバージョンですね。はい。本来であればこれぐらいのサイズなんですけども、ちょっとこうビッグサイズを買っていましたという感じです。はい。でさらに続いて粉なんですけども、これきな粉だったりホットケーキミックスの1キロ、あとですねお好み焼きミックスの1キロということで買ってきました。まあ、合計2キロで、ちょっときな粉はなんかいろんなおかずに使えるそうですよ。こういうの例えばですね、安倍川餅アイスだったりバナナきな粉ドリンクとかカレーわらびヨーグルト、まあいろいろなものにかけて美味しくいただけるので、そう味に飽きたらきな粉をかけるみたいな感じでやっていこうと思います。であとですね、このお好み焼きミックスとこのホットケーキミックスなんですけども、これ粉なのでまあ保存が効きますよと、だいたい賞味期限で言ったら1年ぐらい持つんですよね。はい。でお好み焼きを毎回作るわけでも、そのホットケーキだけを作るわけでもないですけども、ただこれだけこういう粉物っていうのがあれば、あとはフライパンで焼くだけなので、そう、ね、いろいろアレンジレシピもありますから、あの保存としてはかなりいいんじゃないかなということで、こちらをゲットしてきました。はい。であとはですね、こういった食材があるって、それのまあ、ゴミがもしかしたら出るかもしれないので、こういうポリ袋っていうのもですね、今日買ってきました。もしかしたらそのスーパーがもしなんかパニックになっちゃったりとかしたら、こういった日用品っていうのもなくなっていくのかなというふうに思いますので、はい、こちらもですね、ゲットしてきましたという感じです。はい、ということでこちらがですね、以上僕たちが、備蓄したものになります。でですね、ショッピーさん、これ揃えるのにいくらしたんですかっていう話なんですけども、まあ、ちょっと総額はやっぱぶっちゃけ覚えてないです。そうなんですけど、これをあの普通にスーパーだけで買ったっていうわけでは全然なくてですね、ちょっとずつちょっとずつあの買い足していった、備蓄をしていったっていうことになります。で、その中ではスーパーだけじゃなくて、むしろなんかスーパーじゃない場合がほとんどなんです。で、先ほどもちょっとちらちらあの紹介してきましたけども、その安く買えるアプリっていうものを使って、安くですね、まとめて備蓄をしています。なので、この動画を見てくれてる人が、そんなちょっと備蓄をする余裕が、あのこっちの余裕がありませんっていう人もいると思うので、そうなのでそういう人がですね、ちょっと安くお得にちょっと備蓄できるように今からアプリをですね2つちょっとシェアしていきたいと思います。まず1つ目はですね、モラタメっていうアプリです。モラタメって言うんですけど、こちらはですね、もらって試せるアプリということで、その口コミのなんていうんでしょう、レビューを書くこと前提で安くゲットできるっていう感じなんです。例えばですね、このアイスがあるんですけども、このアイス12個で本来であれば3312円のところ、このもらためで経由されると1680円、まあ、半額で買えますし、皆さんの役に立ちそうなやつで言うと、例えばこういう、あ、そうそうそう、僕これ買ったんですよね。こちらにあるタリーズのドリンクなんですけども、これはもらためで注文したんです。ですね、500ミリペットボトルが24本入りですね。これで、まあ、定価は3840円なんですけども、このもらためを経由すると半額の1700円で試せるということです。全く同じ商品、全く同じ容量を Amazon で注文しようと思うとですね、3500円かかるんですね。そう、それがこのもらためアプリにすると半分の1700円でゲットできるということで、このもらためはですね、レビューを書くこと前提でかなりお得に
いろんな日用品だったりとか食用品がゲットできます。なのでこれすごくおすすめなんで、ぜひチェックしてみてください。はい、で次にですね、このサンプル百貨店っていうアプリです。安くないものもあります。正直このプロテインですとかは Amazon で買った方が安くゲットできるっていうのがあります。であとは健康ミネラル麦茶っていうのも、これも48本で2971円ですけども、1本あたり61円という安さで備蓄ができるので、ここも結構おすすめです。そう、もらために関しては、まあ、大体常時100点ぐらいあるかなっていう感じなんですけども、ただこのサンプル百貨店は数えきれないぐらいの商品点数があります。飲料、食品、ビューティー、ファッション、フルーツ、スイーツ、何でもありって感じですね。なのでぜひ備蓄をしたい方はですね、ここで備蓄するのがおすすめかなというふうに思います。で特に一番おすすめなのがこの大阪王将ですね。40食分のやつが4498円ということで、1食あたり112円ということで、これは僕もぜひ注文したいんですけども、ただちょっと飽きるかなと思ってるので、これは注文しないです。そんな感じで、まあ、先ほどスーパーに行ったんですけども、でもこれの多くがほとんどがですね、あのネットで、しかもこの安くゲットできるあのアプリを使って、あの備蓄商品っていうのをちょっとゲットしてみました。あくまでもその買い占めとかするつもりは全然ないですし、やっぱこの動画でも煽るつもりは一切ないです。そうなので、まあ、何か一つでも参考にしてもらえたらなとかいうふうに思いますし、あのなんかこうパニックになってからちゃんと対応できるように、僕たちはあのしっかりとちょっとずつ備蓄を進めていけばいいんじゃないかなというふうに思います。まあ、なのでちょっと今回それをお伝えしたくてですね、このメッセージを取ってみました。でもしあのなんかショッピングそんなに言うけど本当にあの封鎖すんのって思った方はですね、あのぜひなんか封鎖すんのってちょっとあれですけど、まあ、でももしなんかなんでそんな深刻になってんのってあの不思議に思った方はですね、ぜひあの概要欄にある本田健さんの動画とかちょっと見てもらえたらいいんじゃないかなと、てか、まあ、ぜひ見ていただければと思います。はい、ということで、以上ですかね。僕がお伝えしたいことは以上です。まあ本当に起きないことを祈りますけども、もし起きた時のために、あのパニックにならないように、今のうちから準備をしておきましょうということですね。であとは困った人がいたら、あの僕はその、まあ、チームだったりその家族だったりとか、あのコンサル生さんで困った人がいたらちゃんと分けられるように、そうちゃんと準備をしておきますっていう感じですかね。なんか最後僕の決意表明になっちゃいましたけども、以上です。なんかこういうの備蓄したらいいですよとか、うちはこれ備蓄しましたっていうのがあったら、ぜひコメント欄で書いてくれたら嬉しいです。はい、そんな感じですかね。言いたいことは以上です。はい、ということで今回も動画をご覧いただきありがとうございました。安心買える。あ、そうね、うん、安心を買うっていうことだよね。確かに、なんかその将来買う分をちょっと早めに買っといたぐらいの感じだよね。そうそう、なんか無理のない範囲で備蓄したって感じだね。そう、うん、そんな感じであの無理のない範囲で備蓄してもらえたらいいんじゃないかなっていう